ローウォーズファンの皆様、おはようございます。まず最初に、前回の動画内で表示した、ヒーローのマックスパワー値データにて、セレステの部分の画像が切れていて見れなかった、というご指摘を受けましたので、動画内でもう一度、同じ画像を表示しようと思います。科学信者は、Excel ファイルをダウンロードする方法でしか、視聴者様が、このデータを閲覧しないだろう、と思い込んでいましたが、どうやら、そうでない視聴者様もおられるようです。よくよく考えれば、この動画チャンネルを、スマホのみで視聴されている人も大勢おられるはずなので、画面キャプチャーだけで、この資料を利用したいという考えなのかもしれません。そういった利用方法のことを、想像もしていなかったので、画面キャプチャーを取れるように、数秒単位で、画像を切り替えています。科学信者は、ヒーローウォーズのウェーブ、PC 版を遊戯していることもあり、動画チャンネルの視聴者様は、全員がパソコンを所持していると、思い込んでいました。しかし、ヒーローウォーズのモバイル版を遊戯している視聴者様も、この動画チャンネルを見ているということに気がついたのです。あはは。さて、この動画チャンネルの視聴者様の中には、軍事顧問的なコメントを書いてくださる人もいまして、今回の動画では、軍事顧問団の一人である、ボーイーさんから、チャットでいただいたコメントをご紹介します。毎日の日課として、タイタンダンジョンの遊戯をする際に、対戦するタイタンチームの出現の法則性について、疑問を抱いた人は多いと思います。ボーイーさんから、タイタンダンジョンを430フロアほど遊戯して、収集したデータを提供してもらったので、今回の動画では、それを公開しようと思います。ボーイーさんの場合、最も強いタイタンの種族は水属性なので、タイタンダンジョンの下一桁が、2のフロアの時は、水属性で戦う可能性が、60% という統計結果になっています。科学信者の場合だと、最も強いタイタンの種族は火属性なので、タイタンダンジョンの下一桁が、2のフロアの時は、火属性が選択される可能性が 60% になります。つまり、この画像で表示した、タイタンの属性の選択率は、プレイヤーのタイタンの育成状況に応じて、変化するということになります。第一属性のタイタンを最も強化している人の場合だと、下一桁が、0のフロアの時は、第一属性のタイタンの選択確率は 0% になるはずです。視聴者様も、次回のタイタンダンジョンを遊戯する際は、この画像を見ながら遊戯をされることをお勧めします。そうすれば、タイタンダンジョンの法則性を、容易に理解できるようになると思います。個人的なことを話すよう。ヒーローウォーズの運営会社は、ヒーローウォーズ関連の YouTube 動画を作成するクリエイターを積極的に応援してくれます。ヒーローウォーズの運営会社は動画チャンネル内の動画の再生回数に応じていくつかの判定基準を設けていますが、その判定基準が先週から改定されました。以前までだと判定基準の区切りとなる動画再生回数は5万回、100万回でしたが、今回の改定でそれらが、5000回、5万回、50万回に引き下げられたのです。そして、今回の基準改定により、科学信者には、1ヶ月間の無料バリキリーズフェイバーが付与されました。これは、新基準の5000回再生を満たしているからなのですが、このまま順調にいけば、50万回再生を達成して、生涯無料のバリキリーズフェイバーの権利を、来月には受け取ることができそうです。視聴者様の応援もあり、どうにかここまで動画投稿を続けることができています。ありがとうございます。さて、そのようなわけで、来月末頃には視聴者様に、ゲーム内で利用可能なアイテムの視聴者プレゼントを、定期的に開催できる見込みになっています。ペットアドベンチャー用のポータルチャージや、スキンストーンの詰め合わせなど、ゲーム内 ID を経由してプレゼント可能になるので、楽しみに待っていてください。なお、ギフトパッケージのリソースは、ゲームの同じバージョン内の、どのプレイヤーにも送ることができます。つまり、
YouTuber が、Facebook 版から Web 版にギフトを送ることはできませんし、その逆も同様です。このプレゼント企画は、カーク信者がヒーローウォーズの Web、PC 版を遊戯している関係から、Web パソコン版のゲームユーザーにしかプレゼントを配布できない仕様になっています。誠に申し訳ございませんが、Facebook 版とモバイル版で遊戯中の視聴者様には、プレゼントを送信できないということを、あらかじめご了承していただけたら幸いです。さて、動画終了のお時間になりましたので、今回はここまでになります。では、最後になりますが、プレゼント企画を心待ちに待っている人は、チャンネル登録をぜひよろしくお願いいたします。それでは、今回も動画を最後までご視聴していただき、ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。